すべて自分で DIY して作っていて、コンクール出したら優勝ですよ。本当めちゃくちゃおしゃれだもん、ね、これに憧れない人っていないよね、うん、楽しそう、うん、旅が楽しそう。テリー土屋の車の話始まりました。ケちゃん、はい、もうすぐクリスマスですよ。そしてお正月ですよ。です ね、そろそろさ忘年会とか行ってるでしょ、うん、呼ばれたら行きたいと思います、ね、今のその遠くを見て考えたのは一体何なの。いやいや、そんなに誘われないんですよ僕。え、そう、あ、そう、酒飲まないもんね。そうなんです。あ、でも、あ、でも私もそうですよ、うん、だから飲まないからあんまり誘う。で、僕ね、夜9時以降になると急に眠くなっちゃうんですよ。マジで、うん、本当に赤ちゃんみたいじゃない。そうなんです、夜遊びゼロなんですよ。同じです。え、夜遊びしないの。ゼロ、うん、本当にゼロなんですよ。9時に寝る、はい、うちの犬みたいだね。今日はそうなんですよ。そうなんです。今日そうなんですね。今日そうなんです。で、今回はね、キャンピングカーでワンちゃんと旅する人っていうのを深掘りしていきたいです。いいじゃない、いいじゃない。夢ですね、僕。あ、本当。いや、本当に夢ですよ。いいじゃん。森風美さん、はい、そしてボーダーコリーのドンちゃんです。かわいいじゃない。ちょっとよろしくお願いします。もう最高ですね、ボーダーコリー。ねえ、かわいいよね。かわいいよね。どんだけこのワンちゃん、俺なんか一緒に暮らしたかったか。いや、人間に最も近い犬とも言われてるんですよ。そうなんですか。何が近いの。聡明。聡明、頭いいんだ。っていうふうに言われてますね。どうですか、それ。どんちゃん頭いいんだね。そうです。なんか人間でいうと5歳児ぐらいの知能があるって言われてるので、うん、確かにポテンシャルを感じるときはあるんですけど、うん、いかんせん先生が良くないので、本当にポテンシャルだけで結構自由に過ごしてます。いやいやいや。でもそもそもなんでキャンピングカーでワンちゃんとの旅を始められたんですか。うん、私はどちらかというとちょっと順番が逆なんですけど、もともと家族がアウトドアすごく好きで、はい、で、家族もキャンピングカー、軽キャンピングカーに乗っていたので、うん、まあ、自分がいつか免許を取って、はい、自分で旅するようになったらキャンピングカーというか、まあ、車中泊できる車を買おうと思ってて、でその後に犬が来たっていう感じなんです。そうなんですか、はい、じゃあ何年ぐらい。今この子が4歳なので、はい、うん、まあ、3年半ぐらいは一緒に旅をしたりしてますね。え、年間どれぐらい行くんですか。年間そうです。私はキャンプとか旅も仕事なので、本当にお仕事なんだ。はい、80泊ぐらいは車中泊、テント泊してますかね。だいたい1ヶ月に3000キロぐらい最近は走っていて、はあ、月の半分以上は外に。これ夢だな、これ。ハンモック泊。え、ハンモックで寝ちゃうの。そうです、ハンモックで。まあ、どんちゃんはハンモックでは寝ないので、犬用のテントを立てて。これって、蚊に食われないの。あ、一応寝るときは蚊帳みたいのつけるんですけど。そうですね。でも今の時期とかは本当にそれなしで寝られます。風邪ひくじゃん。しっかり対策をして。こういうのを、ね、発信されてるんですね。はい、焚き火。なるほどね。うん、美味しそう。美味しそう。うん、あ、肉は一度しか引きない。楽しそうだよね。お風呂はどうするの。あ、本当にぶっちゃけた話をすると、まあ、2日間ぐらい入らなくても大丈夫なので、うん、2日に1回ぐらい銭湯とか温泉とかを回って入ってます、うん、キャンピングカーでワンちゃんと旅する魅力ってズバリどの辺にあると思いますか。うん、まあ、やっぱりずっと一緒にいられるところっていうのはあるかなと思ってて、結構ペットホテルとか、はい、あと犬と一緒に泊まれるお宿とかって高かったりとか、うん、予約が埋まったりとかして少ないので、もう行きたいところにそのままダイレクトに行って、うん、旅して泊まって観光してみたいのをずっと一緒にできるところかなと思います。私も結構夜寝るの早い方で9時ぐらい寝て、うん、朝5時ぐらいに起き出して、うん、そう遊んだりとかしてるので、そういう自由さもすごくいいですね。じゃあですね、森さんが犬旅を楽しんでいるキャンピングカーを見に行きましょう。はい、森さん、こちらの車はベースは何ですか。これはホンダのバモスホビオをベースにしてます。はいはい、なんでこの車選んだの。いや、もう最初は本当に後ろで助手席とか運転席倒さずに寝られる車と思って、その時 N 番が出たばっかりだったので、はい、N 番もすごく惹かれたんですけど、その前傾車
のこの車にしようと思って、ホンダは走りがいいって聞いてたのと、うん、あとはもうこのクリームカラー、あの純正色なんですけど、このボディカラーに惹かれました。ね、今入るのアース系ですよね。そうなんです。これあの当時はまだ男性シティボーイにっていう感じのコピーで売られてて、全然女性ターゲットじゃなかったみたいなんですけど、可愛、うん、いもんね。そうなんです。キュンときて、もう、ね、色もいいし、あとはもう一個、あのいつかお金を貯めてこの前のとこをステップバン仕様にフロントをカスタムしたくてこの車にしました。しなくていいよ。いや、したいんですよ。これはこれかわいいよね。かわいいけど、なんかステップバンの仮装があってそれに憧れている。あ、そう。え、お気に入りポイントは？お気に入りポイントはもう3つポイントがあるんですよね。そうなんです、はい、後ろから見ていただければと思います。後ろからね、はい、すげえ。1つ目のポイントはですね、まあ、もう見てわかる通り、はい、キャンプできる仕様にしているので、うん、このテーブル、あとマガジンラック、この左右の入り口にある生活空間がすごくお気に入りです。すごいな、これ。こういうところもね、面白いなと思って、ほらね。あ、なんか、そうですね。可愛い窓枠。ね、窓枠。この車もすべて自分で、DIY して、そうなの？作っていて。器用なんだね。うん、そんなに お金かかってないよね。そうですね、あの一番最初にどうしても寝られるようにしなきゃいけないのが、うん、フジロックに行くときに車中泊したいっていうところが、ね、納車後に始まったので、とりあえずこの下をあの合板で作って、うん、であのこのネフトで上げて、はい、でフルフラットにしてっていう風に作ってます。これ寝るときはこの上に何かやるんですか？あのお昼寝のときはこれだけで寝るんですけど、うん、ちょっとこれだけだと快適に寝られないので、うん、これで快適じゃないの？そうなんです。まあ確かに、でもなんかすごい、ね、何それ、あのこちらのエアウィーヴのマットを、あ、エアウィーヴプラスして寝てます。すごい、まあ、これこっちの方が豪華ですね。これだともう冬でも平気？これをマットとして敷いて、あとは季節に合わせてこのブランケットだったりとか、いや、寝袋とか、このほら色の配色とかさおしゃれですね。もうペンデルトンとかさもう一つ一つが全部、うん、あ、そう。もう飛び切りのセンス。これだって、ほら見てください。嬉しい。これ何これ？これあの80年代にあったサウンドバーガーというレコード再生機器を現代で復刻した。そうなの。ほら。あら。これ。回転数も変えられるから良いですね。そうなんです。ドーナツバーも聞けます。マジで？だからもう一つ一つが全部センスいい。ですね。え、これ自分で作ったの？風味。あ、それはあの私のサインを印刷していただいて、標識にしてって言ってプレゼントしていただきました。おしゃれだね。いや、なんかあれですよね、なんかケーキ屋さんみたいですよね。確かに確かに。じゃあ2つ目のこだわりポイント教えてください、はいはいはい、ちょっとあの触れていただいてしまったんですけど、はい、この木枠の窓です。なるほど、ね、あ、いいじゃんいいじゃん、これいいな、おしゃれ。これは結構あの自分で DIY していく中で、あの DIY の終盤で入れたんですけど、だいたい最初このフルフラットの床から始まっていろいろ仮装していくしてった後に、うん、なんかここちょこれ外せるんですか、外しますね、うん、おあ、いい、取れるんだ、はい、よいしょ。ここもちょっとお気に入りポイントなんですけど、マグネットで着脱式にしていて、うまいなでここ最後ここまで完成しちゃったのに寂しいと思って、あ、うん、木枠の窓があったらちょっとログハウスみたいになるかもと思って自分でつけてみました、うん、抜群やるね。これもうさ、すごいな。いや、これね、コンクール出したら優勝ですよ。本当めちゃくちゃおしゃれだね、うん、でこれに憧れない人っていないよね、うん、でこれはまたあれだよね、こんな素敵ななんかね、こうインテリアにするってことは男性がいたらさ、キャンプ場でモテモテだよね。手が間違いない。いや、おしゃれだよ、おしゃれ、ありがとうございます。なんであの窓もそうなんですけど、実はこのテーブルもマガジンラックも取り外せるようにしていて、あ、そうなんだ。ということは全く正しいと、もう一人寝れるってことだよね。もう一人、そうですね、あの寝られるようになってます。だって例えば走ってる際ってガタガタしない、はい、あ、しないです、うん、いや、マグネットだからもう全然大丈夫でしょう。で、例えばこのテーブルを外すってなった時には、うん、あ、これで倒せるんだ。よいしょ。ちょっといろいろ出てきちゃうけど、まずこのテーブル自体がポップアップ式になってるので、はい、こういった形で倒せます。あ、広くなるわ。こうすると、まあ、2人寝られますし、うん、さらに例えば仕事でキャンプ結構荷物積んだりするので、うん、これ邪魔だなって思ったら
これをこう取り外せるようにしてます。すごい。これ持っていかなければいいんだもんね。そうなんです。これだけお家に置いていけば。素晴らしい。あのタンクは何？あのタンクは本当にただの弱なので、ちょっとお水入れておいて、うん、あの歯磨きの時に使ったりとか。おしゃれだよね。おしゃれですね。こういうのってどういうところでこういう小物っていうか探すんですか？はい、あでも元々結構キャンプで使っていたものが多くて、例えば、うん、あのここにあるキャンプで使ってたものをどういうふうにしたら可愛いかなっていうのを結構海外のバンライファーさんのこういう写真とかを見て、あこれだったらこの自分のちっちゃい軽バンにも取り入れられるかもみたいな形で考えてやってます。今後も軽バンでやろうと思ってるんですか？例えばスケールアップしていくってことも考えてるんですか？いやちょっと最近スケールアップを考えてて、うん、あのお家を飛び出して、うん、もう本当に車のバンだけで生活するとか旅するもやってみたいなと思ってるので、それに向けても今貯金中です。もうかっこいい。じゃあ3つ目の最後のこだわりポイント教えてください。はい、うん、はい、最後のこだわりポイントはこちらの棚になります。あらあらうわこれ簡単、これ引っ掛けてるだけだ。そうなんです。へえ。ここでねコーヒーとかね置いて、ちょっとなんかバーみたいな感じにしてもいいし、あとやっぱり車内でバーナーとか火使うの危ないので、ここにあのキャンプ用のバーナーを置いて調理したりとか。何これおしゃれだな。はあすごい世界観がさ、ねえ本当楽しそう。え、旅が旅が楽しそう。あと多分こういう方って料理もね、はい、あお上手だったりしそう。作るんですか？あの凝って作るときはすごい美味しそうな見た目のものを味はともかく作ります。ねえなんかそんな感じだよね。あれだったから見てください、あのほらこれランタン、これもね普通のね電気ですよね。そうです、あのオイルランタンとかもかっこいいんですけど、やっぱり車内で使うってなると火危ないので、こういう電気これ十分なんですよ、これ、うん、雰囲気いいね。こういうの俺なんかどこで売ってるかもしれない。そうですよね。僕も今キャンピングカー持ってて、でもこういうのも売ってるとこ知らない。あ、そう、うん、はい、ありがとうございました。なんか助手席で寝たりとか、あと隣で寝たりとかもいろいろです。なるほど。ね。ね。どんちゃん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。改造車買取専門店、改造車買取本舗。高価査定、カスタムパーツ大歓迎。お手軽スマホ査定なら最短5分。改造車買取本舗で検索。改造車買取専門店、改造車買取本舗。高価査定、カスタムパーツ大歓迎。お手軽スマホ査定なら最短5分。改造車買取本舗で検索。車の話番組 YouTube では公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。